どうも皆さんおはようございます。ひとまひとてんさいちの沢翔です。よろしくお願いします。今日はですね、久しぶりに勉強法についてお話をさせていただきたいというふうに思います。本日のテーマは、簿記の問題が半分の時間で解けるようになる電卓テクニックトップ3ですね。公認会計士や税理士、それからですね、中小企業診断士なんかの取得を目指す方にとってはですね、簿記っていうのは必ず押さえておかなければならない科目だと思います。企業の経理部で仕事をする場合にもね、当然必要な知識ですし、経営者ね、決算書などの数字を読めなければいけませんので、できればね、経営者もある程度の簿記の知識っていうのはあった方がいいんじゃないかなというふうに思います。高校まで普通科に通ってた場合って簿記の勉強する機会って全くないと思うんですけれども、本当に謎ですよね。一説によるとね、複式簿記は世界三大発明と呼ばれているとかいないとかっていうほど重要な学問なんですが、簿記のね、知識を持っている人はめちゃくちゃ少ないですよね。俺自身もですね、普通科の高校に通ってたので、公認会計士を目指すというふうに決めるまでですね、簿記なんて勉強したこともなければ、簿記という科目の名前すら知りませんでしたっていうぐらいマイナーな学問ですよね。ですが、めちゃくちゃ実用性のある学問です。中学以降に学校で習うことって人生でほぼ役に立たないですよね。もちろん人によっては仕事でね、使ったりするっていうのはあると思いますけれども、数学とかね、社会とか理科の知識って全く役立たないし、世界史で覚えさせられるなんとかって偉人の名前がわからなくて困ることって人生でないですよね。あとはほぼ誰もできないね、物理の勉強なんかする意味あんのかって思いますよね。俺が通ってた高校って一応まあ進学校に分類される高校だったんですけれども、物理とかね、ほとんどの人0点とか取ってましたからね。うちの高校ってまあ平均点の半分が赤点っていうことになっていて、追試になったりするんですけど、俺はね、物理のテストで2回連続8点だったんですよね。でもちろんね、1ミリもわからないから丸っていうのは一つもなくて、ただね、昔から答案を白紙にするっていうのが嫌いで、適当になんかいろいろ書いて提出したんですね。そしたら部分点みたいなものがもらえて、2回とも8点でしたと。でね、平均点の半分で赤点なんだからね、まあ1回目当然赤点だったんですよね。でも2回目8点なんですけど、赤点じゃなかったんですよね。平均点10点未満みたいな状況でした。こんな学問ね、みんなが学ぶのって完全に無駄だと思うんですね。どうせ誰も理解できてないんで。科学も同じような状況だったと思います。でもね、当然社会に出てから困ることなんてないんですよ。そんなほぼ誰もできないような学問なんて。でね、それができないと困る世の中のはずってないですよね。そんなもん社会で習うことも意味ないこと多いですよね。社会の歴史とかですね、歴史上の人物の名前とか年号とかって、あの学生時代暗記させられたと思うんですけれども、そんなものはね、 Google に聞けば一瞬で出てくるんで、もう暗記する意味って全くないんですよね。今の状況知らないですけど、多分今も同じような授業が行われてるんじゃないかなというふうに思うんですよね。そんなことよりも検索能力を上げるとかね、スマホの使い方とかの方がね、よっぽどね、実践的で役に立つんじゃないかなというふうに思うんですけどね。まあ俺は教育者でも何でもないので、あんまり偉そうなことは言えないですけれども、そういうね、一般的な学校で教わる学問よりも簿記の方が使えるっていうことは間違いありません。どんな仕事をするにしてもお金っていうのはね、ついて回りますし、自分で商売したり起業するっていう場合にはね、絶対知っておくべきだと思います。税理士なんかにね、作業自体は委託するにしても知識は持っておいた方がいいんじゃないかなというふうに思います。あとね、これは余談かもしれないですけども、大学受験でも簿記って使えると思います。ここに関してはちょっと責任持てないので、ご自身でよく調べてもらいたいんですけど、センター試験の科目で簿記ってあるんですよね。来年以降のことはね、ちょっとわからないんですけど、自分が行きたい大学が簿記を試験科目として使えるかどうかって調べた方がいいと思いますよ。もし使えるなら絶対簿記で受験した方がいいと思います。みんなできないので、めちゃくちゃ問題が簡単なんですよ。こそこね、勘のいい人だったら2週間ぐらい勉強すれば100点取れると思います。これはガチです。なので大学受験のね、作戦の一つとして考えてみてください。ただしくれぐれもね、自分でちゃんと調べてから使ってくださいね。ということで、前置きが長くなりましたが、本題に入っていきたいと思います。今後もですね、不定期で勉強法のお話なんかもしていきたいというふうに思ってますので、簿記よりもね、もっとレベルの高い企業財務の深い話なんかもしたりしていますので、かなりね、実践で役立つ情報が盛りだくさんですので、重要な情報を逃さないようにぜひチャンネル登録をお願いします。今日は簿
機の問題を解く上で意外と重要な電卓テクニックの話です。電卓のボタンを押すスピードを極めてね、1秒間に10回押せるようになるよりもボタンを押す回数を10分の1に減らした方がいいよねっていう話です。公認会計士試験のね、予備校に通う時におまけで講座が始まるまでの間簿記1級講座っていうのを受けさせてもらったんですけれども、そこにはですね、多分会社の経理部かなんかで働いてるおばちゃんが一緒に勉強してて、電卓めちゃくちゃ早いんですよ。当連って言ってね、定期的にテストみたいなのがあったんですけれども、その当連の時間おそらく1時間か1時間半だったと思うんですけれども、そのね間中ずっと電卓叩きっぱなしなんですよ。とんでもない速さで、俺はねそれを見てあえてゆっくり電卓打ってたんで、トータルでボタンを押してる回数って多分ね10分の1どころか30分の1以下だったんじゃないかなと思います。それでもですね、先に問題解き終わるし、帰ってきた答えの点数も全然勝ってるんですよね。一体何をそんなに計算してるんだろうっていう感じですね。しかもですね、試験始まった瞬間から超絶連打が始まりますからね。普通は問題読むのにも多少時間かかるはずなのにずっと叩いてるんですよ。もうね、嫌がらせをしてるんかなっていうぐらいずっと叩かれてましたね、その方は。で、本当にね、電卓の使い方を知らないとボタンを押す回数っていうのは劇的に増えるんで、絶対しておいた方がいいです。便利な機能っていっぱいあるんで、ボタンの名称とかね、操作方法に関しては電卓のメーカーによって若干違うので、そこの部分はね、ネットかなんかで調べていただければ出てくると思うんで、まあ調べてみてください。今日はこんな機能があるんだよっていうことだけ知っておいていただければいいのかなというふうに思います。ちなみに電卓メーカーはほとんどの人がね、カシオかシャープのどちらかを使ってると思いますが、俺は受験生時代キヤノンの電卓っていうのを使ってました。なんかね、ボタンがでかくて操作もやりやすかったんですね。まあ、どのメーカーを使っていただいても、問題ないので使いやすいものとかね、見た目が好みのものを選んでいただければいいのかなというふうに思います。ちなみにキヤノンの電卓こんな感じ、めちゃめちゃボタンでかいですね。これね、持ち歩くの結構邪魔なんで、まあ今仕事で使うことはないんですけれども、こんなのを受験生時代、実際公認会計士の試験もこれで受験しました。で、最近使ってるのはまあカシオのこんなちっちゃい電卓ですね。まあ一般的なやつだと思います。ではですね、早速電卓の便利機能トップ3っていうのを発表しておきたいと思います。今日はですね、カシオの電卓をベースに操作方法の解説をしていきます。キヤノンの電卓とはですね、数字の押す順番が逆だったりするので、そこだけね注意しておいていただければいいのかなというふうに思います。では3位からお伝えしていきます。第3位はですね、グランドトータル GT って書いてあるボタンですね。実はですね、この GT っていうボタン、カシオの電卓にはいきなりですがついてません。なんですけれども、結構便利なのでお伝えしておきます。グランドトータルっていうのは何かっていうとですね、それまでの計算結果を全部合計しておいてくれる機能っていうことですね。例えばですね、100円のリンゴを5個買いました。50円のみかんを8個買いました。10円のイチゴを10個買いました。合計いくらでしょうっていう問題があったとします。これね、普通に計算するとなると 100×10 で、まあ、1000って出ますよね。その1000を紙に書いておいて、で次にみかんの 50×8 で答え400ですね。で400を紙に書いておいて、いちごを10円のいちごを10個だから 10×10 で100っていうのを紙に書いておいて、でその紙に書いておいた3つをまた電卓でね足し算して最終的な答えを出すと思うんですけれども、このグランドトータル機能を使うとですね、 100×10 イコールで、そのまま 50×8 イコールで、そのまま 10×10 イコールって3個の計算を連続してやるんですね。そうするとグランドトータルっていうボタンを押すとですね、それまでの計算結果イコールで出てきた計算結果3つが全部足されて出てくるんですね。なので最後の全部の計算結果を紙に書いておくっていう作業もいらないですし、それをまた足し算するっていう作業がなくなります。なのでこれ劇的にボタンを押す回数減るっていうのが分かっていただけるのかなというふうに思います。グランドトータルない電卓の場合は使えないんですけれども、ある電卓で使っている方はね、ぜひ使っていただけるといいのかなというふうに思います。そして第2位はですね、定数計算ですね。これは何かというとですね、同じ数字を連続で足したりかけたりするのに使うっていう機能です。例えばなんですけれども、従業員の給料一律で5000円アップしたそれぞれのね、 A 君 B 君 C 君の給料が足した後いくらになるのかっていう計算がしたかったとします。これをですね、一回一回普通に計算するとね、例えば15万円の人だったら15万円プラス5000円で15万5000円かと、じゃあ13万円の人はどうなるんだ、13万円プラス5000円で13万5000円かと
一回一回この全部のねボタンを押して計算していく必要があるんですけれども、まあ、定数計算っていうのを使うとですね、5000っていうのは全員一律なので、これを固定することができるんですね。具体的にはですね、箇所の計算機でいうと5000プラスプラスっていうのを押すと液晶に K っていう文字が出てくるんですけど、この K っていうのが出てきた段階で13万なら13万イコールって押すと、まあ、13万5000って出ますよね。で、次の人の計算する場合にはですね、次の B 君が例えば月給15万だったとします。その場合には最初の5000はもう固定されているので、次15万イコールって押すと、もう15万5000っていう風に出てきます。これね、具体的にちょっと画面で見づらいと思うんですけれども、ちょっとお見せしたいと思います。じゃあまず5000プラスプラスと押すと見えるかな、これ。こんな感じの画面になりますと。 K って出てるの分かりますかね。で、この状態で例えば13万でイコール押すと、まあ、13万5000って出ますよね。で、この状態で普通だったら5000をもう一回押さなきゃいけないんですけど、次15万円の人計算するっていう場合には15万イコールと押すと15万5000って出てるの分かりますかね。っていう感じでですね、最初の5000は固定されますので、追加の計算が劇的にボタンが押す回数が少なくなるということです。これ掛け算でも使えます。なので例えばですね、さっきのね給与計算の例で言うとですね、今度時給で働いているパートさんがいます。で、その人の給料を、計算するっていう時に、例えば従業員3人いて3人とも時給が1000円だったとします。A さんは10時間働いた、B さんは20時間働いた、C さんは30時間働いたっていう場合、普通だとね、1000×10 は、1000×20 は、1000×30 はっていうボタンを押さなきゃいけないんですけれども、1000っていうのは共通なので、1000×× っていう風に押すと、さっきと同じように、かけるとね、K っていうのがまた出てくるんですね。この状態で、例えば10時間の人だったら10イコールってすると1万って出ますよね。次、1000はもう固定されているので、20イコールってやると2万と出てきますね。そして30時間の人の計算は30イコールってやると3万と出てきますね。という形で最初のね、線の部分は固定されるので、そこの分押す回数が減ると。これ簿記の問題なんかで結構使えるんじゃないかなというふうに思います。そして電卓の便利機能トップ3の第1位の発表の前にですね、ちょっと番外編なんですけれども、これはカシオの電卓でしか使えない機能なんですけれども、1379と AC ボタンっていうのを同時に押すとですね、なんと液晶にカシオと表示されます。これもいいですね。もしね、カシオの電卓持ってる人がいたら試してみてください。なんでこんな機能を、入れたのかはちょっとわかんないですけどね、こんな機能もありますということです。そしてですね、電卓の便利機能第1位なんですけれども、第1位はですね、メモリ機能ですね。これはご存知の方も多いんじゃないかなと思うんですけれども、計算結果を保存できるっていう機能です。グランドトータルと少し似ているんですけれども、メモリ機能の場合にはですね、足すだけじゃなくて引くことっていうのも可能になっています。簿記の問題なんかを解く場合にはですね、結構いろんな計算をした後に全部を集計するっていう作業が出てくることって結構あると思うんですよね。その集計するっていうことが分かっているのであれば、1個問題解いてメモリープラスっていうのを押すと、その結果がメモリーされるんですね。例えば1000っていうのをメモリーしましたと。で、次の計算解いてったら3000と出てきます。これでまたメモリープラスを押しておくと、その3000っていうのも足されてるんですね。で、今度マイナスの数字がありましたと。そうしたら例えば2000円をマイナスするっていうのが出てきたとしたら、2000メモリーマイナスっていうのを押すと、このメモリーしてたさっき1000と3000ってメモリーしたと思うんですけど、ここからこの2000を引くことができます。箇所の計算機で言うと MRC っていうボタンを押すと、そのメモリーした数字を引っ張ってくることができます。これも結構簿記の問題だと使えます。実際ね、使う場面いろいろ出てくるので試してみてください。このメモリー機能はもう使えないと、むしろね、小児科検診の簿記の試験とかね、多分解くの不可能だと思います、時間内に。っていうぐらい重要な機能なので、ぜひね、使いこなしていただいて、どうすれば効率的に電卓のボタンを押す回数が少なくなるのかということを意識しながら問題解いていただくと、後々ね、慣れてくると劇的に問題を解くスピードっていうのが速くなってくると思います。これはもうね、単純に知識をつけていただくっていうところじゃなくて、電卓の機能を使ったもののテクニック的なところなので、ぜひ皆さんやっていただけるといいのかなということで、本日の内容は以上になります。
まあ、知っている人にとってはね、ちょっと物足りない内容だったかもしれないんですけれども、知らない方にとってはね、劇的に問題を解くスピードも速くなりますし、仕事でね、電卓を使う方なんかはね、作業効率を上げることができるので、ぜひいろいろと試してみていただければいいのかなというふうに思います。ということで本日は以上になります。ありがとうございました。最後までご視聴いただきありがとうございます。この動画が少しでもいいねと思った方は、チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。また動画概要欄から LINE アットの登録もよろしくお願いします。では次回の動画お楽しみに。